パラオ楽しみだね。そうなんよ。あ、台湾だ。おはよう日本。日本たちはどこ行くの？アメリカさんの家に行きます。ちょうどアメリカに伝えたかったことがあるから一緒に行こうよ。いいですよ。ロシア、ずっと何見てるある？ああ、この赤いボタンが気になってしょうがない。押すか。何が起こるある？え？どうしてあれだけある？